はい、皆さんこんにちは、アジェでございます。スカイリムのパート14ですね、やっていきたいと思います。ホワイトランドね、市長からドラゴン、この近くでドラゴンの目撃が入ったのかな、だもんで今から彼女らとドラゴンを退治しに行こうというところですね。あ、ほんでちょっと待ってね、私ね、そういや市長のバルグレーブからあれもらいましたよね。アイテムもらってるはずなんです。それが確か、あ、これだね。大鉄の召喚術の鎧あんた、なんてものくれるんだいこれ、重装じゃねえか。ローブくれよ、ローブ。着れないわ、これ。あ、えらいものくれてたな。まあ、物理は強いんだけどね。12% しか落ちないもんね。はあ、ありがたいけど、売りましょうか。もらいもんだから売ったらまずいかな。ってとこですね。で、これね、皆さん走っていくと思うんです。あ、一回会話してみようか。行きましょう。できませんか。手遅れになる前に、西の監視塔に着かないと。まあ、彼女にね、つけていけば問題ないです。あと、後ろに衛兵さんたちが何人もね、こうやって来てますので、多分ね、西の監視ってあれなんですよ、この見えてるでしょ。多分これのことだと思うんですけど、まあね、こういうイベントがちらちらありますよ。なんで止まんの？行きましょう。手遅れになる前に。いや、もう西の監視塔に着かないと。ほんとね。あ、どこ行くの？あ、ショートカットかい？まあ、こういうとこよくできてますよね、このゲームね、やっぱり。話さなくても話が動いていくんですよね。ただですから、彼女と、市長のところ一緒に出なくても、ホワイトランの出口のところで待ってますんでね、彼女が行った形で。おい、どこ行くの？どこ行くの？ん？あ、そうだ、この人結構フラフラするんだ。しまうのね。よくわかんない。結構 NPC ね、へんてこな動きします。今のところ、ドラゴンの残した形跡は見当たらないわ。でも、ここにいたのは確かみたいね。ひどい状態だけど、何があったか調べないと。たとえドラゴンが辺りに潜んでいるとしてもね。参加して生存者を探して、まずは何と戦っているのかを知る必要があるわ。で、彼女のマーカーが抜けたでしょ。抜けたので、で、マーカーの方はこっちになってるんでね、おそらくこっちに何かがあるんではと。あの上のね、あの方角示してるところのマーカーがね、移動というか、方角出てますんで、あ、こっちに行けよと。多分この中入れよういうことだよね。発見西の監視とね、西の監視と発見西。おっと、びっくり。ダメだ、戻れ。まだ近くにいる。オロキとトウが逃げようとした時に捕まった。ここで何があったの？ドラゴンはどこ？答えなさい。わからない。キナレス、助けてくれ。彼がまたやってきた。来たわ。隠れて、すべての矢を当てるのよ。あれ、来たっけ？タロシを誤可能。およよ。ちょっと待って、ドラゴンと戦うのか。よいしょ。え、ちょっと待ってね、ちょっと待ってね。勝てるのかな。ん？あ、当たったね。これ勝
てるか。まあ、頑張ろう。あ、燃えてる。これね、弓とかで戦うのはもう大変。あ、ドラゴン喋んのね、この辺ドラゴンはね。届かない。弓で撃つとね、えらいことなんでね、かなり大変なんでね。今回はもう燃えてる、もう倒れた仲間が減らない。なにこれ。迫力だね。おおわあ、死ぬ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 。でね、ドラゴンのヒットポイントがね、何割かな、 30% くらい切るとね、飛ばなくなります。そうなるとみんなでタコ殴りっていう。あかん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 、死ぬ死ぬ。M、マジカパパがない、マジカがない。ちょっと隠れれない、バレバレだね。俺えげつないな、ま、え、マジカ間に合わない。やめろ。あ、ドラゴンを倒した、味方が倒してくれたね。本当に死んだかどうか確かめましょう。いい打ちっぷりよ、みんな。何が起きている。これドラゴンね。今こんな感じになってますね。魔法のメニューのシャウトで、あ、これね。信じられない、お前はドラゴンボーンだ。え、ドラゴンボーン、どういう意味だ。最も古い話はまだスカイリムにドラゴンがいた頃まで遡る。ドラゴンボーンはドラゴンを殺害し、その力を盗んでいたんだ。そうなんだろう、ドラゴンの力を吸収したんだろう。自分に何が起こったのかわからない、おそらくそうだろうと。自分に何が起こったのかわからない。確かめる方法がある、叫んでみろ、それが証明だ。古い伝説によれば、鍛錬せずドラゴンのように叫べるのはドラゴンボーンだけだ。ドラゴンボーン、何の話だ。その通りだ、我が祖父がドラゴンボーンの物語を話してくれた。竜の血脈として生まれるタイバーセプティムのようにな。タイバーセプティムがドラゴンを殺したなんて聞いていない。バカめ、今までドラゴンはいなかった。奴らが戻ってきたのはこれが初めてだ。だが古い物語によれば、ドラゴンボーンはドラゴンを殺し、その力を奪えるらしい。お前がそうに違いない。イリレス、どう思う。やけに静かだな。頼むよイリレス、教えてくれ。ドラゴンボーンの話を信じるのか。ふん、何もわからないことについて話すより離れておとなしくしてた方がいいわ。でね、これでね、先ほどのね、シャウトっていうのがね、これになります。私取りましたよね、あのドラゴンストーンの時に。これを選択して、おっ、これが、あいつがスームを召喚したね、こうなるんです。奴らは殺すことができるのよ。でも神話に出てくるドラゴンボーンは必要ないの。ドラゴンを倒せるような人は手に余るわ。お前は信じないだろう、ノルドではないからな。タムリエルを横断してきたの。ちょうどこんな感じの変わったものをたくさん目にしたわ。その利き腕の強さには信頼を置いていいわ。物語は伝説以上だもの。たった今お前がやったのがシャウトだ。間違いない、お前は本物のドラゴンボーンのようだな。はい、というわけですね。
私どうもドラゴンボーンのようです。ドラゴンを殺すことができる人なんです。まあ今回味方がやっつけてくれましたけどね。あなたの死は無駄にしないということでエールいただきましょうか。はい。でこれね、ミルムルニル、ドラゴンに固有名詞があるドラゴンもいますので衛兵の鎧とかと食べたのねあなた鋼鉄の矢もらっておきましょう。ゴールドで、この骨ね、めっちゃ重いんですよね、この骨がね。でドラゴンの鱗、ブーツはいいですね。じゃあというわけで、もう私帰っていいはずですよ。彼女の話当分の間ここで指揮を取るわ。あなたはホワイトライン。はい、ということですね。やられてますね。はい、ちょっとね、いただいていきますよ。無駄にしないためにもね。で、ここでまあ寝れますけど、寝る必要ないですね。あと、この、砦の、あれですね、上何かあるかな？練習場があって、上は何もない。何もないね。あ、じゃあ見渡しがいいからね。あそこまで帰るんですね、私今から。あれが、ホワイトランになりますので。ああ、ドラゴン倒すんだったね。ちょっと、もう覚えてないですね。ドラゴンボーンと一緒に戦えて光栄だ。ああ、そうなのね。さあ、じゃあね、バルグレイブさんにね、報告ですね、市長のね。さあ、どうしよう。ちょっとね、下走っていきたいんですけど、あれ？ちょっと待って、こっちだ逆走ってましたね。動物がいないですね。きっと私の魔法はあれ、ほとんどダメージ食らってなかったね。これがね、これがあれなんです。シャウト？鹿とかいないね。いた。激光だね。ほい、当たった。さあ、怒ってきましたよ。こっちで。よくしょ。怒ってるでしょ、あの人。そうか、激光だから横の鹿に行ってるんだ。あの、激光なもんでね、必ず私に襲いかかってくるとは限らないです。近くの鹿をね、やっつけちゃいますんで。ん？え？あんたどこ行くの？ちゃんと守ってくんなきゃ。きっと、逃げちゃったかな。逃げちゃったのね。まあいいか。まああれをね、繰り返すことで幻惑が上がっていきますので、私も。早く幻惑をね、じゃかじゃか上げたいんです。一番上げ、召喚の次に上げたいぐらい。まあ召喚と同じレベルぐらいかな、上げたい。優先度はね。よいしょ。よし。またいたね。当たったなんかすごい音してる。何？なんか今すごい音したよね。はい。怪我はね。今なんか誰かがなんか言ったよね。誰かがなんか言ったと思うんだけど、すごい音したよね。ああ、よく聞けなかった。一瞬ドラゴン来たのかなと思ったんですけど。こっちじゃないや。こっちだね。ん？ちょっと待ってね。そうだね。こんな高いとこまで行ってたのね、私ね。じゃあね。そうだね、ここだね。
ここを入ればホワイトランなので、あ、もうレベルがまた上がりそうですね。できれば幻惑であげたいんだけど、そうもいかないかな。あのスキルがね、全部で10個上がったらレベルが1個上がったと思います。で、当時はね、これが出た当時はね、レベルがね、最高組み合わせで80何歩しか上がらなかったんですけど、これ、アップデートされてね、いいか、あの今は無限に上がるようになりました。ここには立ち入り禁止だと言われたはずだ。向きを変えて来た道を戻れ。なんかやってますね。面倒はかけない。望みは彼女を探し出すことだけだ。何をしていようと興味はない。あんなことの後でもお前は監獄に入らずに済んだんだ。もう消えろ。また戻る。これでは終わらない。そこの者、我々はホワイトランで人を探している。情報にはたっぷりと礼をしよう。誰を探している？女だ。この辺りの者ではない。我々と同じレッドガードだ。おそらく彼女は本名を隠してる。居場所に関する情報なら何であれ謝礼を出そう。我々はここホワイトランでは歓迎されてない。ロリクステッドにいるから何か分かったら来てくれ。はい、開始緊急事態。何の目的でその人物を探してる？それはこちらの問題だ。我々は情報に金を支払う。それだけで十分だろう。十分ですね。関心がないのなら立ち去ってもらって結構だ。誰を探してると？ハンマーフェルから来た逃亡者を探している。レッドガードの女だ。市中のどこかにいるかもしれない。はい、居場所を突き止めたらドリックステッドにいる我々に知らせる。レッドガードっていうのは種族ですね。私がカジートのようにあのレッドガードという種族がいますね。何か買いたいならいい品が揃ってるわよ。いや、それよりもね、ホワイトラン切手の鍛冶屋は私じゃなくてエオルンド・グレイメインよ。はいはい。彼の刀は伝説的よ。私はチャンスさえもらえればそれで十分なの。ちょっと待ってね。なんか川関係の、あ、川を作成するっていうクエストがありましたよね。これだね。で、川を作りましょう。あ、オッケー。エイドリアンのところに持っていく。川はジャカジャカ作りましょうか。うん。紐も作っておこうか。川細工が作れるんですね。で、はい。知られてる以上に私がいろんな面で父を助けてるの、はい、ありがとう。紐とか付属物とか革が必要な武器や防具はたくさんあるのよ。革の兜を作ってみて。足りないものはここにあるわ。買うのね。革をあなたから買わないといけないのね。革の兜作れって言われたのでここで作っちゃいましょう。これをすると火事の経験が入ります。革の兜って言ってましたね。革紐が10、革が5。そんな持ってっかい私。あ、持ってたみたいね。で、もう一度イドリアン、アベニッチのところに持っていく。で、これを持っていって。何？はい、革の兜ね。はい。このまま行くと、あなたをアシスタントに雇わなきゃいけないわね。サイズを調整しましょう。この革を、あそこにある作業台まで持って行って。鍛えるんですね。そろそろ行かなくて。ここですね。で、次は、あ、ちょうどこれがあれになっていいかもね。革の兜を鍛えます。何か買いたいならいい品が揃ってるわよ。中にもよいしょ。はい、鍛えました。ということは私装備してるこれを鍛えたらいいんだよね。ホワイトラン切手の鍛冶屋は私じゃなくて、あ、鍛えられない。もうないんだ革は。彼の刀は伝説的よ。あ、ちょっと待って、いや、ごめんなさい、ちょっとね、やっちゃいますよ。こうだね。はい、鍛えて、で、靴鍛えて、にはあった。お、いいですね。ちょっと待ってね。これで鍛えた装備、あ、してんのね。1上がりましたよ。で、靴も、あ、1上がったか。じゃあ、売っちゃおう。はい。知られてる以上に私がいろんな面で父を助けてる。革の兜を鍛えた。才能があるわね。続ければいつかいい鍛冶屋になれるわ。そのダガーとヘルメットは取っておけば、スカイフォージの鋼を作るとき
私のことを思い出すかもしれないでしょ。ちょっとね、あの翻訳が俺になってましたけど、もうね、だがとっくに売っちゃったんでね。さあ、じゃあね、売りましょう。探してるのは防具？それとも武器？ね、もう売る方ですね。あ、ロングももういらないんだわ。あ、狩猟弓って鍛えれるかな。まあそれは後にしましょう。大鉄のね、召喚術、これ全然もらってていうのなんだけど役に立たないんですよね。ね、腕やって靴打って、あ、兜ね、私かぶってもダメなので打っちゃいましょう。あ、お金が1700まで来ましたね、私ね。じゃあね、何か必要なものがあったら店の中も見ていて、スカイリムパート14ですね、この辺でやっていきます。どうもありがとうございました。